才能って何なんだろうっていう話で言うと、絵を描くのが好きとか創作が好きに尽きるんじゃないかなっていう話ですよ。で、絵における体力に近いものっていうのもあるんですよね。生まれつき多分筋肉ある程度つきやすい人ってのもいるんですよ。で、これが多分絵においては知覚推理っていうなんかその IQ テストで出される部分があるんです。知覚推理ね。要するに一つの情報を見てどれだけのことをですね、吸収できるかっていうのは知覚推理力っていうのが多分影響してるんだろうなっていうのは分かる。ですがね、じゃあですよ、足いくら速くても体力がすごいあっても、例えばですけどサッカーすごく好きな人にかなわないんですこれね。どんだけ足速くてもやっぱり何かその競技が好きか嫌いかに結局はですね、その上手い下手っていうのはですね、かかってるんですよね。いわゆる潜在能力というかみたいなものはみんなね、何かしら高い低いってのはあるんですよ、それはね。なんですけど結局ですね、数やったやつにかなわないんですよね。好きこそものの上手なれですよね。なんですけれど、これはね、厄介なことがいろいろあるんですよ。その話はね、大体皆さん想像つくと思うんですけど、厄介な話がですね、漫画アニメイラストなんかそういう好きで始めました、書いています。なのになぜか気づいたら自ら嫌いになりに行くようなことを進んでやっちゃう人がですね、多数いらっしゃるんですね。これ厄介なんですよ。これがですね、あるあるなんですけど、無駄にハードル上げすぎ問題ですね。無駄に自分のハードルを上げたりとか、そういう意味では例えば最初からなぜかプロを目指したり、神絵師になろうとしたり、自分の才能のあるなしを気にしたり、要するに他人を気にしすぎですね。他人気にしすぎると大体楽しくなくなって、嫌いになりますね。よくゲームでなんかチュートリアルっていうのあるじゃないですか。冒頭でこうそのゲームの使い方が分かるみたいなさ部分あるじゃないですか。そのチュートリアルやってないのにいきなりゲームやりましょうみたいな、しかも中盤ですみたいな、しかも後半のラスボスあたりやりましょうかみたいなことをですね、なぜか皆さん自分に課しちゃってるんですよ。要するにアニメーターってどんな職業か分かんないのにアニメーターになっちゃう人ね、いるんですよ。真面目さだけでなんとか言って乗り切って、そして一応ある程度会社に入って、だけどやってたらアニメ好きじゃないいやアニメを見るのは好きだけれど書くのは好きじゃないかもしれないということにですね、今更ですかみたいな感じでですね、もうここまで来て気づくんですかみたいな、遅すぎるでしょみたいな、現場に来てアニメ描くのやっぱ嫌いですみたいなこれ残念なの、悲しいことなんですよ。難しいんですけど、やっぱりね、ある程度の向き不向きあります。その人の興味ですね。簡単に言うと何にその人が興味があるかないかねっていうのが結局はですね、才能なんですよ。簡単に言うとね、興味のあるなし、好き嫌いね、やりたくないのに頑張るってことはそれ向いてないんですよ。頑張んなきゃできないようなことっていうのはそもそも向いてないんです。質問とかであるんですよ。〇〇しなきゃいけないですかみたいな、〇〇はやった方がいいんですかねみたいな、やればやりたきゃやれば、やりたくなきゃやめればみたいな、もうそれだけなんですね。物事ってめっちゃシンプルなんですね。なんでそのなんか、楽しい絵を描き始めてる、にもかかわらず思考法がですね、まるで宿題なんですよ。学校の居残り宿題みたいな、あるいは会社のノルマなんですよね。そして数字ですよ。偏差値、点数、年収、スコアですねっていうのに脳みそねやられちゃってるんですよ。で気づいたら自分がそれに向いてる向いてない、楽しい楽しくないっていうのはね置き去りにしちゃって、他人の評価で動いちゃうんですよ。絵の世界に自分がですね、身を投じても全く同じ思考法のままですね、自分のチューニングもせずにですね、何が楽しいか楽しくないのかも分からずに、やっぱりこの練習しないとプロになれないんですかねみたいなね、その罰ゲーム前提みたいなじゃあやめれば、やんなきゃいいと思う。面白くない絶対。そして向いてないんですよ絶対。やめた方がいいそれっていう風に思いますね、僕はね。そうなのでなんかね、そこのチューニングがそもそも間違っちゃってる人って
もう悲しいんですけど、もううまくいかないのは目に見えてるんですよね。やっぱり嫌なことやらない、不得意なことしない、で自分がやる必要ないことはある程度外注する。だからそういう意味では自分の得意不得意っていうのをある程度やっぱ分かってるってこと、これがめちゃくちゃ大事なんですよ。みんなねスペック主義に走りがちなんですよ。なんか画力を上げたらなんか解決するんじゃないかとか、何か〇〇をしたら解決するんじゃないかっていう風にですね、スペック主義に走りがちなんですね。なんですけれど、その実ですね、一番の解決方法は自分が何してる時楽しいのか、向いてんのか、そしてこの世の中においては自分がどの部分が有益なのかっていうところをやっぱり自分で自覚が持てない人、わからない人、これはですね地獄です。はっきり言って何やっても地獄なんですよ。仮に何かで成功しても地獄が待ってるんですよ、マジでこれいやほんとそうなんですよ。例えばね、楽しくない絵の世界ですごく仮にすごい儲かったとしますよ。自分が描いてて楽しくない、辛い、やりがいがあまりないのに、それですごく儲かった、あるいはそれですごい人気が出た、またそれやってほしいって言われたとします。皆さんで言ったら、例えば、オリジナルより二次創作が受けちゃって、二次創作の方がすごいなんか毎回ツイートいいねがですねいつもより多いと、こうなった時にですね、これ毎回これ書くんかいっていうので辛くなるでしょ。それと同じですよね。それねどっかで終わるんですね。無理なんですよ。だから自分の中でこれ無理だなと思ったら無理なんですよ。もうこれなんか辛いなと思ったらやっぱ長続きしないんですよ。どっかで終わるんですよ。心がねやっぱ終わるんです。それね、それはね絵に限らずだと思いますよ。人間関係もそうだし仕事もそうでしょ。基本的にはやっぱ自分を軸足に物事を判断した方がいいんじゃないかなと思います。